おはようございます。練習行ってきます。今週も爆速で最高な1週間にしましょう。はい、どうもお疲れ様でした。練習終わりました。今日はね、夜の7時から国立で神戸と試合です。まあそれまでにちょっと時間あるんで、まあなんだかんだして、時間になったら国立に向かおうと思います。とりあえず帰ります。はい、中野来ました。ちょっと備品とかね、持ってきました。汗拭きシートとか。金庫です。今日ですね、夕方の4時から山形と練習試合があります。今9時なんですけど、今から、新しいコーチングのコーチの方と一発目のこうオリエンテーションみたいなセッションをやります。めっちゃ楽しみです。やっていこう。ウォントトゥって、要するにしたいこといっぱいされてるなっていうのはよく分かったんです。はい、今から行きます。小平行きます。よーママさんこんにちは。懐かしいな、山形。これや、俺の YouTube 山形のサポーターの方も見てくれてるかな。登録者数何人かいる。5万人、8000人ぐらい。嘘やろ。嘘？さすがに4万ぐらいですか。え？ 4 万ぐらい。1万少ない。めっちゃ綺麗。いや、真っ暗。飯食いに詳しい。はい、晩ご飯食べて今阿佐ヶ谷のジム来ました。なんか手伝うことないかなと思って。おい、帰ります。おい、おはようございます。練習行ってきます。はい、どうもお疲れ様でした。練習終わりました。まあ練習というかリカバーでした。今日はよし、帰ります。オフィス行きます。今から歯医者行きます。今から映画見に行こうと思ってちょっと歌舞伎町来てます。人多すぎてやばいですけど、あのサメのやつ見に行きます。はい、おはようございます。練習行くぞ。今日混んでんな。
ました。練習終わりました。せやはい、今吉祥寺に来てます。今日はですね、僕のオンラインサロンの、オフ会のイベントが5時からあります。それまでちょっと時間があるので、ちょっとまスタバでも行こうかなと思います。あ、これですね。アナちゃんがお菓子セット作ってくれてます。いろんな様々な選手を中心に応援しているっていう感じです。もうこれなんかあったらもう皆さん、そうです皆さん。いいぞ、はい、行かないか。はい。なんか一投目。もう。ママ、じゃじゃん。あ、来たこれ。はい。先ない。なあ。いい。やってる。前の方ここ大丈夫ですか？はい、どうぞ。もうありがとうございます。すいません。もうありがとうございます。はい、オフ会イベント終わりました。花ちゃん、ありがとう。どうやった？盛り上がりました。え？盛り上がりました。ありがとう、手伝ってくれて。いいえ。じゃあ俺車あっちやから行くわ。はい。あ、じゃあマジありがとう。サンキュー。はい、今回も動画見ていただいてありがとうございました。ぜひチャンネル登録とコメントよろしくお願いします。はい。あとね、僕公式 LINE っていうのをやってます。何か僕に直接言いたいこととか質問あるって方は、友達追加していただけたら嬉しいです。概要欄に URL 貼っとくので、ぜひチェックしてみてください。はい、では次の動画また見てください。ありがとうございました。さようなら。